んにちは、明治の猪俣です。いつもご視聴いただきありがとうございます。こちらがですね、私のアトリエになります。いつもここからですね、動画の方を紹介させていただいています。今日はジュキさんの家庭用ミシン EX7 を使ってこちらのトートバッグを作っていきます。普段はですね、字幕で紹介しているんですけれども、今回ジュキさんの方でキットの方が発売になりましたので、こちらの方をですね、キットをご購入の方が動画を見ながら作れるようにですね、動画の方を作らせていただきました。キットご購入でない方も一緒にですね、楽しんでいただけたら嬉しいなと思います。はい、それでは実際にどのぐらいのサイズなのかなっていうのをちょっとね、持ってみました。ちょっと長財布を入れてみると足らないかなって感じですかね。こんな感じでエコバッグ入れたり、お財布を入れてみたり、スマートフォンを入れるとすると、そうですね、前の方のポケットだと、バックインバッグとか、サブバッグとして、使っていただけますし、メインのバッグとしてもね、ちょっと出かける時ぐらいだったらこのぐらいのサイズでもちょうどいいんじゃないかな。で、色はこちらのロイヤルブルーとアイスブルーとグレージュになります。あとは、お出かけする時だけではもったいないので、こんな感じでちょっとお道具入れにしてもいいんじゃないかな。ペンも入って、ハサミも入りますし、定規を入れてみたりとか、普段使うものをここに入れておくと、実際作ってね、使うことができますし、作って、使わないとやっぱりもったいないですからね。出かける機会が少ない時はこんな感じでお道具入れにしてみてもいいんじゃないかなと思います。帆布なのでとっても丈夫ですしね、作って使って楽しんでみてください。実際にはですね、一枚布で仕上げているんですけれども、内側の縫い代も綺麗に仕上がる袋縫いの紹介をしていきます。で、真ん中のところですね、こちらの方はポケットの仕切りになっているところに、刺繍機能を使って刺繍のステッチを加えてみたり、こちらはですね、紐付け押さえというパーツを使って、紐でこのようなアクセントを施しています。で、ミシンの機能でこちらは缶留の方法も紹介していきます。缶留をすることでちょっとしたワンポイントにもなりますし、持ち手の強度にもつながってきます。そして、リバティの方は帆布に合わせて選んでみました。で、仕上げにですね、革をつけることでちょっとワンランクアップしたような仕上がりになってきます。そして一番のポイントはですね、こちらボタンホールを作っていきます。ボタンホールは普段洋服を作る時に使う機能というふうに思われる方も多くいらっしゃると思うんですが、このような感じでバッグのワンポイントに使うこともできますので、ぜひですね、この機会にですね、チャレンジしていただけたら嬉しいなと思います。そしてこのボタンと革タグも実際にミシンで縫い付けていきます。で、仕上がりとしてはマチがこのように三角マチになってます。こんな感じでちょっといろいろですね、詰め込んだトートバッグになっています。それでは早速始めていきましょう。ではパーツの紹介をしていきます。一番大きなパーツはバッグの背面になります。そして全ての幅は27センチになりますので、こちらの方は省略していきます。まずこちら縦24センチになります。前面になるパーツは縦が20センチになります。で、こちらのポケットの方は縦15センチになります。縁取り用に使うリバティの生地は縦が4センチです。ボタンホール用のパーツになります。こちらは同じサイズのもの2枚ご用意していますけれども、1つ練習用になります。で、こちらの白い生地の方は試し縫い用でご活用ください。こちらは持ち手になります。持ち手は2本、15ミリの幅のものを、長さの方は22センチになります。革タグは縦が15ミリ、横が6センチになります。で、ボタンの方は15ミリのサイズになります。で、紐は20センチのものを赤と青1本ずつになります。使用する道具の紹介です。生地の色に合い印を入れていきます。よく見える、シャーペンタイプのチャコペンをご用意ください。そしてですね、合い印用の手芸用バサミが必要になります。あ
透明の定規があれば、印がとてもつけやすくなっています。それでは早速印の方、合い印の方をつけていきます。大きい生地の方から合い印を入れていきます。そして帆布は裏表がちょっと分かりにくいかと思います。綺麗な面を表面にしてください。では合い印は裏側にして印をつけていきます。それではまず底になる辺に印を、端から3センチずつのところに印をつけてください。続いてですね、同じ作業をしていくんですけれども、今度は印をつけていない、上の方ですね、ここが、バッグの入り口になります。2センチの印をつけていきます。ここで2センチずつですね、印がついたところです。今度はここに中央の合い印と持ち手の合い印をつけていきます。中央の合い印は定規で測ってもいいんですけれども、布の端と端を合わせてこの輪になったところを切り落とす方が、より中央に近い印がつけられますので、この方法をおすすめしています。横2ミリ、縦3ミリを目安にしてハサミで切ってください。そうするとこのような V の文字ができてきます。前面の方は、こちらのバッグの入れ口のところだけに2センチの印を入れますので、先ほどと同じように2センチの印を入れていきます。じゃあこのような感じで、前面の方にも2センチの印と中央の合い印がついたところです。そうしたら最初につけたこの大きい背面の方のパーツと中央の印をまず重ねてください。中央の印を重ねたら持ち手の印をつけていきます。持ち手の印は中央から4センチずつになります。そうしたら今までつけてきた合い印に5ミリほど切り込みを入れていきます。持ち手の合い印に関してはここの中央のところをしっかり合わせて2枚同時に重ねて切りましょう。そして2センチのところもですね、同じ幅なので、こちらもですね一緒に揃えて切ってもいいですし、こちらどちらも印が入っているので1枚ずつ切っても大丈夫です。2枚同時だと効率がいいですね。そうしたらこちらの背面の方ですね、こちらの方は3センチの印もありますので、こちらにも印を入れていきます。このような感じで全ての合い印に切り込みが入ったところですね。続いてボタンホールを作っていきます。ボタンホールはですね、ちょっと帆布のところを4枚重なったところで縫うのは非常に縫い目が安定しないこともありまして、ここの中央の部分はちょっとわかると思うんですが、縫い代をですねつけないようにして、ここが間が空くような感じにして折りたたんで作っています。なのでちょっとここにねボタンホールが出来上がることをイメージしながらですね畳んでいただきたいなと思います。3ミリから5ミリぐらいですね、ここの部分間を開けるようにします。で指の腹でですね畳んで折ってもいいですし、コロコロオープナーを使ってですねこちらで折り目をしっかりとつけても大丈夫です。アイロンはねあまり使わない方がいいかなと思います。ちょっと帆布にアイロンを使ってしまうとどうしても光沢ができてしまうので、できるだけ避けていただけたらと思います。そしてこのような感じで2つを折りにします。で畳めたらこんな風にクリップで留めておいてください。そしたらもう実際にミシンでもう縫っていくんですけれども、ただですねここの角の部分をきれいに決めるのが非常に難しいので、もう少しシンプルに仕上げられるように、ここのところですね、ここを、折り返さずにまっすぐに縫う方法で、紹介していこうかなと思います。そしてここで登場するのが、EX7 で、パーツに入っている、立ち目かがり押さえというものがあります。こちらの方を使って両サイドの際を縫っていきます。まず始める前に、試し縫い用の生地を使ってですね2枚重ねた状態で、試し縫いをしてから進めます。ミシン目の縫い目の長さを 3.0 にセットしてください。
ミシンの針は14番を使います。必ず縫い目の方は確認してから進めてください。それでは1センチ先に針を下ろして返し縫いからスタートしていきます。でもしここでここにそのまま折り返せる場合はこのまま進んでみてください。ちょっとここ難易度が高くなりますので今回は直線で終わらせる方法で返し縫いして糸を切ります。このような感じで端で終わっています。そしたら反対側も同じようにして縫っていきます。上糸は少し引っ張っておくと糸の絡みが減りますので、ここでしっかりとテンションを上げておきましょう。それでは余分な糸は切っておきましょう。糸は根元からしっかりと返し縫いしてあれば根元から切って大丈夫です。縛ったりすることはしなくて大丈夫です。返し縫いをしてない場合は、縛るようにしてみてください。こちらの方はこう直角で折ってますけれども、ここの部分ですね、ミシン目のこの距離が合わないと少し難しくなりますので、今回はこのような感じで仕上げるようにしてみました。どちらでもお好みで、進めてみてください。そしたらですね、今度はボタンをつけるボタンホールを作っていきますので、そちらの印をつけていきます。端から1センチのところになります。幅は今出来上がっているのが 26mm になります。なのでだいたいここ真ん中が 13mm ですね。それではボタンホール用の押さえに変えていただいて、ここの部分にボタンを乗せます。乗せたらここを必ずセットしてください。このセットしたサイズに合わせてボタンホールが出来上がってきますので、ここのセットを忘れてしまうと大きな穴ができてしまうので、ここの部分ですね、まず最初のセットだけ忘れないように進めてください。そうしたらこちらのパーツをセットしていきます。ここの赤いここの中央のところにここの T と書いたここの中央のところが当たるようにして合わせていってください。これは目打ちを使って布を送っていくとやりやすいかなと思います。こんな感じで送っていってですね、こういう風にもこう引っ張れますので、真ん中の位置にですねボタンホール来るようにしっかり布をセットしていきます。布が曲がるとボタンホールも曲がってしまうので、ここはすごく丁寧に進めてください。でこれでセットしたところで針の位置が合ってるかどうかを上から見て確認します。そして押さえを下げます。はい、これで出来上がったところになります。もし、この縫い目がこう斜めに曲がっていたらもう一度ですね作り直しをした方が、仕上がりが綺麗だと思いますので、もう一回チャレンジしてみてください。今度は、布を今度切っていかなきゃいけないんですが、ここでもまたね失敗しがちなので、最初のところですね目打ちで穴を開けておいてください。で目打ちで開けて、今度終わりのところもですね目打ちで穴を開けます。こんな感じにして、でリッパーで開けるのが一番いいんですけれども、ちょっと帆布の場合は厚みがあってとてもですね切りにくいので、ここの部分はハサミで切っていきます。ただこのミシン目を切らないように気をつけてハサミで切ってください。
丁寧にお願いします。で実際にこの作ったボタンですね、セットしたボタンが入るかをちょっと確認してみてください。スムーズに入れば OK です。でここでちょっと余分な歯切れが出ますので、これだけはちょっと切り落としておいた方がいいですね。他の余分な部分は切らないように気をつけてください。はい、そうしたらですね、今度は持ち手と今作ったこちらのボタンホール用のこのボタン用のねパーツの方を本体の方に仮止めしていきます。で印を最初につけましたよね。この印をつけたのが生地の裏面になりますので、この印がですね濃く見えてるところをですね、自分が見える向きにしていただいて、まず持ち手をつけていきます。で持ち手はこの切り込みがある外側につけてください。持ち手はねじらないように気をつけましょう。はい、このような感じで、つきました。ボタンホールを、やったこのパーツですね、切り込みを入れておきましょう。同じように V を作っておくと、ここのところ重ねた時ですねずれにくくなりますので、下糸の方が裏面になりますので、裏面が見えるようにしてこちらの前面の短いパーツの方に中央に重ねてください。で持ち手がねじれてないかを確認してから全て1センチで仮止めをしていきます。マスキングテープをガイドにするとすごく便利なので、針先をですね真ん中にしたところから1センチのところですね、こういうふうにマスキングテープを貼ってガイドにしてみてください。で上糸は常にですね自分で指でしっかり見つけておくといいですよ。で最初に針を持ち手の上に刺してしまって返し縫いからスタートしていきます。このような感じで縫い終わりました。そしたらもう一枚の方も同じようにして縫っていきます。はい、そうしたらですねまた今度折り目をつけていきます。最初につけた2センチの折り目があると思います。ここでまず2つ折りにしてください。でこのようにしたらまた折っていきます。で最初に縫ったのがもう1センチになりますので1センチのところでですねしっかりと折れると思います。そしたらこういう感じで包むような感じになります。で折り目が表側に見えるようになってきます。はい、このような感じになったらクリップで留めます。はい、じゃあこんな感じで留まったところになります。そうしたらですねボタンホールのパーツを縫った時と同じように立ち目かがり用押さえを使っていきます。今度はここの際の部分を縫っていきます。こちらもだいたい1センチから5ミリぐらいのところですね。針を刺して返し縫いからスタートしていきます。この持ち手のところに来ると布がめくれやすいので目打ちでしっかり押さえながらゆっくり進めてください。で最後の返し縫いはちょっとやりにくかったらやらなくても大丈夫です。
その代わりしっかり最後まで縫い切るようにしてください。でもう一枚も同じようにして縫っていきます。これで今際がですね綺麗に縫えたところになります。このような立ち目かがり用材を使うことで際がねなかなかちょっと難しくて縫いにくいわっていう方にはちょっとおすすめな方法になりますので、是非お試しください。そして EX7 の押さえパーツの中で、R 押さえというものがあります。こちらは落としミシン用の押さえなんですけれども、こちらをですね際ステッチの方に活用することもできます。同じような状態で、こちらのですねバッグの入り口の方を布と同じようにして合わせていきます。でこちらをですね端に合わせたら針を移動します。こちらはですね針が動く EX7 での活用法になりますので、お手持ちのミシンで使えるようでしたらお試しください。このエッジの部分がですねここの折り山のところに来るように当てて縫っていきます。そうするとですねこのような感じで綺麗なステッチが仕上がります。もし EX7 をですねお手持ちでしたらこちらの押さえの方も活用してみてください。はい、そうしたらですねこちらの持ち手の方を起こして今度はここの部分ですね缶止めしていきます。この4箇所同じ作業をしていきます。押さえは愛の押さえを使っていきます。で実用縫いの18番でセットしてください。最初に 5mm 離れたところに針を刺してここの 5mm 手前のところで返し縫いボタンを押してください。そうすると針が自動的に戻っていきます。そこからこうジグザグで振ってくるんですけれども、そこからはちょっと目打ちで少し押しながらですね進めていただいて、最後は玉留めボタンを押してください。5mm 手前のところですね、ここの部分で返し縫いを押します。最初はちょっとゆっくり進めるといいですね。でここで1回止まったら返し縫いボタンを押します。そうすると針が自動で元の位置に戻って、そこからジグザグを縫ってくれます。でちょっと目打ちで少し進めないと布が送れない場合があるので、ちょっとそれは自分で調節してみてください。返し縫いボタンを押してください。最後は玉留めボタンを押してください。缶留が入ることでステッチみたいなちょっとしたアクセントになります。はい、続いてですね紐付け押さえを使っていきます。こちらの方にですねタグの付け位置がですねうっすらとつけてありますので、こちらの方を紐通し用の印6センチで線を引いていきます。あんまり濃く描いてしまうと目立ってしまいますので、自分が分かるぐらいの線を引いておきます。はい、最初にですね青を内側にしてみてください。こちらはねお好みなのでどちらが先でもいいですけれども、今回はですね青の方を先に入れてパツパツっと入るとここがしっかりと紐が入っていくような感じになっています。でちょっと後ろにですね少し伸ばしておいて、赤い糸を真ん中一つ開けてですねまた挟んでいきます。このような感じで
真ん中に間が空いて何も入ってないのがあるような感じになります。この状態で押さえをセットします。それでは実用縫いの05番にセットしていただいて、で下糸は白糸に変えておきます。で描いた線のところがですね、ちょうど真ん中の穴のところに来るようにすると綺麗に縫えていくんじゃないかなと思いますので、それをちょっと目安にしてみてください。それではですね、こちらのタグ用の印に合わせてこちらに重ねてみてください。今度使う押さえは、こちらのボタン付け用の押さえになります。で、ここの穴から下に下ろすところまでをジグザグで振っていきますので、この距離をですね調べてやっていくことになります。縫い目の長さは0、縫い目の幅は 3.6 にセットしてください。はい、そうしたらですね、ここの針の振り幅を少し自分で確認するために手で回してください。手で回した時に穴の位置が合ってるかどうかを確認しながら進めます。いきなり縫わずにこの作業が大事になりますので、2目ぐらいですね進めて大丈夫であればそのままフットコントローラーで先に進めてください。だいたい7回ぐらいやるとちょうどいいかなと思います。最後に玉留めボタンを押してください。で糸を切ります。タグが曲がらないように確認しながら進めてください。これも同じようにですね、最初は振り幅を確認します。はい。で、問題なければ同じようにして縫っていきます。じゃあ7回ぐらいやったら玉留めします。で今度は玉留めしてあるんですけれども、また根っこからですね糸を切っておいてください。玉留めしてあるところ切らないように気をつけながら糸を切ってくださいね。そうしたらリバティを合わせていきます。こんな感じの向きになってるかなと思います。でリバティは、表の方にくるんと巻いていきますので、この生地をまず裏にしてください。裏にしてリバティも裏にして重ねます。でクリップで留めてください。もし長さがね合ってなかったら、最後切り落としますんで、しっかり重ねてですね調整を自分でしてみてください。端から 1.5 センチのところを縫っていきます。はい、今度はマスキングテープをこのミシンの端から15ミリのところに合わせます。まっすぐに貼るようにしてください。で今度は上糸も下糸も白糸に変えます。1センチ先に針を下ろして返し縫いからスタートしていきます。ちょうど15ミリで縫えたところになります。でもう一度ですね、今度コロコロオープナーを使っていきます。こうちょっと片側に一度ね倒していきましょう。はい、で倒してからこのような感じで一回二つ折りにします。で
2つ折りにしたらこの余った分でここの帆布を包むようにして折っていきます。そしたらクリップで留めます。そうしたらですね、先ほどと同じように際のステッチはこちらの立ち目かがり用押さえを使ってこのような感じで縫っていきます。それでは1センチ先に針を下ろして上糸しっかり持ってですね、返し縫いからスタートします。これで縫い終えたところになります。それでは今度は中央のところに刺繍を入れていきます。こんな感じでボタンのねパーツがついている方の前面の方に重ねてください。で重ねたら周囲をクリップで留めます。そしたらここの部分をこの向きにして上まで縫っていってください。だいたい5ミリぐらい手前のところで止まるようになります。上糸も下糸も、帆布の色に合わせてください。で中央に線が書いてありますので、中央の線に合わせて押さえを下げます。今回は飾り1の01番で刺繍しています。5ミリぐらい手前になったところで玉留めボタンを押してください。はい、こんな感じで縫えたところです。続いてですね、ボタンを、先につけてしまいます。ここにつけます。で、先ほどと同じようにですね、ボタン付け押さえの方を使っていきます。ちょうど、このリバティの、生地の真ん中になるようにしてボタンを留めていきます。縫い目の長さは0、縫い目の幅は 3.6 でセットしています。最後に玉留めをして糸を切ります。はい、それでは、こちらにボタンがついて刺繍が出来上がったところになります。はい、それではいよいよ最後の工程に入っていくんですけれども、本体の方を仕上げていきます。今ですね、この折った部分が、前になる部分ですね、表面ということになります。で、表面
同士が外に見えるようにしてこのような感じで合わせることを外表と言います。表面同士を重ねてください。まず脇を揃えていきます。はい、それではですね、今このような感じでクリップが止まったところで裏面にします。今ここでちょっと余っている部分の、処理の方法をします。で、一番最後に留めたクリップを外して、一番最初につけた合い印がありますね。こちらの合い印をちょっとつまんでみてください。つまんだら他の部分を折らないようにして、この部分をつまんで山折りにしてください。はい、このような感じで山折りになっていると思います。そうしたら山折りにした状態でここの下の辺を合わせてください。でクリップで留めていきます。はい、このような感じで、全て留まったところです。で、余っている部分の、サイズの方だけ必ず確認しておいてください。ここの部分がですね、自分で触ってみてですね、ここの底の部分は1センチ余っている状態にはなっていると思います。1センチ以上あっても大丈夫なんですが、1センチ未満だとちょっとここ縫い代を踏んでってしまうので気をつけてください。で、これから縫っていくのは端から 7mm のところになるんですけれども、こちらのミシン押さえを使って、ここのミシンの押さえの端を布の端に合わせるようにして縫っていくと、およそですね 7-8mm で縫うことができますので、これに合わせてですねこのような感じで縫っていきます。一番最初に針を刺すのはその厚みのあるところですね。ちょっとずれやすいので、まず最初にですね、ここのちょうど真ん中のところに針を刺してみましょう。最初に刺す針が待ち針の代わりになります。で、押さえを下げます。で、ここのちょうどガタンと落ちるところまで前に進めていきます。はい、そしたら返し縫いをしてください。針は布から落としてください。そして、針をもう一度手で回して布に戻します。ここから前に進めていきます。はい、で、押さえの端は、布の端に当たっている状態になります。そのまままっすぐ縫っていきましょう。重なりがまた厚いところがきますので、ここのところはですねずれないようにもう一度確認しながら縫ってください。最後も返し縫いをして糸を切ります。このような感じになります。で、反対側も縫っていきます。同じようにして縫いますので、面を変えてですね上から縫っていきます。最初の1目は待ち針の代わりにしてください。で、少し前に進めます。はい、で返し縫いをしてください。はい、で布から落ちた状態でここで布を揺らしてしまうと布がずれてしまうので、しっかり手で押さえて針をもう一度布に戻してから前に進めていきます。返し縫いをします。で、もしほつれがありましたらこの時点でしっかりと切っておいてください。はい、そうしたらですねここの角の部分を切り落としていきます。斜めに切り落とします。ミシン目を切らないように気をつけてください。ちょうど厚みのある
厚みのあるところからですね切り落としていきます。このような感じで切り落としてください。だいたい端から2ミリぐらい残した状態で斜めに切っていきます。この状態から一度ですねクリップを外して裏にしていきます。まだこのね輪になった状態で裏にしてください。で裏にしたらこの縫い代を包むように、最初に縫った縫い代を包むようにしてここのところを折っていきます。こちらのコロコロオープナーを使っていてください。しっかりと縫い代を倒しておくことで仕上がりがとても綺麗になってきます。縫い代を倒す方向は1枚になっているポケットがついてない面の方に倒すとやりやすくなりますので、このようにしてみてください。このような感じでクリップが止まったら両端を1センチで縫っていきます。で先ほどと同じようにバッグの入れ口側から面を変えて縫うようにしてください。それではマスキングテープをガイドにして貼っていきます。で今回1センチで縫っていくんですけれども、ぴったり1センチで縫ってしまうとちょっとですね縫い代が隠れない可能性があるので、気持ちですね少し大きめにこの10の目盛りがですねいつもこの目盛りの線が見えなくなるように貼るんですけれども、その線が見えるようにして少し大きめにですね貼っておくとちょうどよくなるかなと思いますので、それが分かりにくい場合は11ミリで縫うように進めてみてください。1センチ先に針を下ろしていきます。で最初に刺す針が待ち針の代わりになるんですけれども、この時に布の厚みをしっかり確認してですね、布はですね半分2枚分の厚みになっていると思います。最初に縫っていった縫い代を縫ってるとちょっと厚みが増しているので、その分確認をしておいてください。はい、そうしたら返し縫いからスタートしていきます。ちょっと厚いのでゆっくり縫っていきましょう。はい、で先ほどと同じように針が布から落ちたら手で回して布に針を戻していきます。でそしたらこの状態からですねまっすぐ縫っていきます。はい、今度はマスキングテープの端と布の端がぴったり合うように確認しながら進めてください。でここがポケットのところの重なりになりますので、ここの部分は返し縫いをしておきましょう。はい、そうしたらここ合い印のちょうど山のところになります。ここの重なりも返し縫いをしておきます。はい、そして縫い終わりも返し縫いをします。はい、このような感じで縫えています。重なりの厚くなるところは返し縫いを入れています。反対側も同じようにして縫っていきます。
これで縫い終えたところになります。で余分な糸は切っておいてください。はい、そうしたらですね、一度ちょっと表の方を確認してみてください。表を確認した時に最初の縫い代が見えてないかどうかを確認します。で表にした時にこのような感じで縫い代が見えてしまっている場合ですね、この部分が見えてしまうと仕上げに響いてしまうので、もう一度ですね、その場合はここの部分を縫い足しておいてください。このポケットの部分がどうしてもはみ出やすくなりますので、裏技としてはですね、最初に7mm で縫った後にポケットのこの白い生地だけ縫い代をですね少し切り落としておくといいですね。そうするとより綺麗に仕上がりますので、是非そのように試してみてください。そうしましたらここの最後のここの端の部分をですね1センチで縫っていきます。で縫う時にここの山の部分を一緒に縫い込まないようにして気をつけてください。はい、それではもう一度ですね1センチのところにマスキングテープを貼り直してください。で布の端に合わせます。で針は1センチ先にちょうどですね縫い代が終わったところですね、厚みがないところに針を刺します。で返し縫いからスタートしていきます。ちょっと厚みが変わりますので縫いにくくなります。手でしっかり押さえましょう。このような感じで縫い終わりました。はい、それでは縫い終わったところです。今度はこのちょっと端っこのところですね、ジグザグミシンしていきますので、綺麗に切り揃えていきます。今度は、立ち目かがり用押さえを、実際に使ってこの部分を縫っていきます。ダイレクト縫いの07番、縫い目の長さは 3.0、 縫い目の幅は 5.0 でセットしてください。でここからスタートしていきます。じゃあこのまま糸を切って完成になります。はい、これで縫い終えたところになります。これで全てのミシンの工程は、終了になります。余分な糸を全て切ってから表に返していきます。はい、このような感じで側面に三角の形が出てきます。で、後ろの生地とつながってますので少しですね形がうまく出ない場合があるんですけれども、この部分はちょっと調整してみてください。で最後ですね、仕上げにボタンに通していきます。はい、で少しちょっと持ち上げてあげるとここの部分がですね少しぷっくりとした浮くような感じの仕上がりになっています。こんな感じでちょっと動きをつけてあげると、平面のバッグがですね少し立体感が生まれて、ちょっとおしゃれな感じになってきます。はい、いかがだったでしょうか。無事に仕上げることができましたか。
帆布はちょっと家庭用ミシンだと作りにくいかなっていう風にイメージされる方多いと思うんですけれども、こんな風にですねちょっと作り方を工夫することで1枚の布でもしっかりとしたバッグが仕立てられるということがちょっと実際にね体験できたんじゃないかなと思っています。ぜひですねこれを機会に帆布の方も作ることチャレンジしていただけたら嬉しいなと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。よかったらチャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた次回お会いしましょう。ありがとうございました。